もちろん、今あなたは記憶の最も深い場所に来ているの。妖精エリは簡単に消えたりしないわ。愛しい人の子を最後の道まで案内するのは私だからね。終点、あの夜の再現なの。エリシアは今楽園にある一番奥のホールであなたを待ってるわ。あなたがするべきことは客人としてマナーを守ることよ。最も美しい姿でこの盛大なパーティーに出席してね。全てが完璧な閉幕を迎えられるように。自宅も大事だけど、ここは記憶の世界だから、彼女に関する思い出を通しておめかししましょう。エリシアと親しくしてるあなたでも知らないことがたくさんあるはずよね。今はあなたの記憶に他人の記憶が溶け込んでる状態なの。だからまずはそれらをあなたの一部にしなくちゃいけないわ。彼女の人生を経験し、その感情を体験し、選択を見届けて、そして彼女の心と共鳴し続けて、最後にエリシアの行動の全てを理解するの。真心を尽くすことがお城にいるお姫様をがっかりさせない唯一の方法よ。でも一人の全てを背負うだなんてとても大変で困難なことよね。ましてやその人生なんて。さっきから愛しい人の子はずっと無理してるのよね。一人で背負わせてしまって本当にごめんなさい。少し休んでも全然構わないからね。ここはあなたの思考の中だから、まだまだ時間はたくさんあるわ。愛しい人の子ならそう言ってくれると思ってたわ。じゃあこれからは私が腕を振るう番ね。愛しい人の子、エリシアという名の絵本を開く準備はできた？じゃあ妖精の魔法を最後にもう一度華麗に咲かせましょう。パーティーに参加する前に花束の用意をしないとね。わあ、綺麗な花がたくさん。愛しい人の子、早くこれらをあなたの一部にしましょう。
まだ思いついてないの？名前がないとすごく不便だよ。でもこれらの名前は全然可愛くないんだもん。アタラキアとテイヤはいい名前だと思うけどな。やだやだ、名前はすごく大事だもの。一番お気に入りの名前にしなきゃ。あ、バリアンたらまたクッキーを食べてる。背が伸びなくなるわよ。見間違いだよ、クッキーなんて食べてない。楽園が存在しないのなら自分で作るまでだ。彼らは歓声を上げ、互いを抱きしめ、叶えた夢のために歌を歌う。彼らはようやく楽園にたどり着いた。それはここに、旅のゴールにあったのだ。人々は小躍りして歓呼し、その名前を叫ぶ。はぁ？これよ。無垢の楽園。とこしえの楽園。うん、うん、名前、私の名前はエリシア。そんなの普通よ。どんなに綺麗な花でも種から育つんだもの。あら、何か深い意味がありそうね。この近くで探してみましょう。もしかしたら事件に関する記憶が残ってるかもしれないわね。愛しい人の子？どうしたの？でしょでしょ？私もいい名前だと思うわ。妖精エリの次にね。そうだったの？まずいわ。名前が完璧すぎて全然考えたことがなかった。もうすぐお家に帰れるの？スリアお母さん。ええ、あの人たちは何かを勘違いしてたみたいなの。みんなも無事だったし、お詫びとしてたくさんお金をもらったわよ。わー、それじゃクッキーをたくさん。でも、あの人たちは一体何を探してるの？
みんなに身体検査を受けさせてまで。もう3回目よ。わからない。でもみんな無事だったって言ったでしょ。それでいいの。どうしたの、エリシア。私、セリアお母さんに話したいことがあるの。セリアお母さん、私、ここを出たい。福祉施設を出たいの？あら、本屋でお手伝いをしたいの？あなたは絵本が大好きだからね。違うの。私、町を出たいの。町を出る？この前、ここに来てみんなを連れ去った人たちのことなんだけど、彼ら、エリシア、どうかしたの？彼らのおかげで、外の世界がこんなにも広いって気づいたのよ。だから、外に出て、いろいろ見てみたい。私も絵本の主人公みたいに、世界の果ての楽園を探したいの。いいわね。じゃあ、旅に必要な荷物は、お母さんが準備してあげましょう。え？セリアお母さん、怒ってないの？怒るわけないでしょ。エリシアはただ、自分の夢を持ってるだけなのに。でも、一人でいるときはいろいろ気をつけて。外の世界はとても広いから、自分で向き合わないといけない道や選択もたくさんあるはずよ。どうすれば正しいか、なんて悩まなくていいの。自分の心に従いなさい。エリシアは聡明で優しい子だもの。ちゃんと自分で自分の世話ができると信じてるわ。うん。ありがとう、お母さん。ここ数日の間に、きちんと近所の人たちにお別れの挨拶をするのよ。みんなエリシアのことが大好きだから、きっと寂しがるでしょう。明日お母さんは雑貨屋に行って食べ物の用意をしてくるわ。あ、服も買わないとね。女の子だもの、綺麗な格好でいなくちゃ。そうだ、ジーミルおじさんのところに行って護身用の道具を作ってもらわないと。あら、やることがいっぱいだわ。次は、私の楽園を探さないと。町の子供たちや大人たちも彼女のことが大好きだったわ。
しかしたらそれがエリシアの特権なのかもしれないわ。広く愛され決して疑われないすごい魅力があったとか。エリシア、ちょっと怖がってたわね。いらないわ。私の人生はおとぎ話そのものだもの。もうこういう時は細かいことを気にしないの。どうしたの？私のことをじっと見つめて私に惚れ直した？なら前に進みましょう。ゴールまでまだ道は長いわ。焦らないで、愛しい人の子。記憶の旅はとても長いから、その疑問は後々解消されるわ。これ。お嬢さん、お腹が空いてるのかね。さあ、これらのパンを全部持っていくとよい。え、じゃあおじいさんは？これはおじいさんのパンよね。わしは次でよい。お嬢さんはまだ小さいし、たくさん食べんとな。わしは平気じゃ。ここはすべての人を受け入れ、助けてくれる場所じゃから。どうしてずっとついてくるの？え？だって、リンゴを渡したら、みかんをくれるって言ったのに。そんなの嘘よ。そもそもみかんなんて持ってない。あんたを騙したの。教訓として覚えておいて。ここにいる人はこうしないと生きていけないんだから。ほーん。じゃあ、キャンディーを二つ持ってるから、あなたにもあげる。ほら、一人一つね。ほんと。ありがとう。あなたもこのミュージカルを見るためにわざわざ他の場所から来たんでしょ？あー、ミュージカルは本当に最高！そう思わない？ねえ、すごかったし、美しかった。もっとこういうのが聞きたいわ。ふむふむ、初感激だったんだね。
なら、レコードって知ってる？私のコレクションを見せてあげるよ。ねえ、大丈夫？あの仮面をかぶった人が現れて、悪人から奪ったお金を僕たちのような帰る場所がない子供に分けてくれるようになってから、彼のいない間に僕たちを狙ってお金を奪う人たちが来るようになったんだ。どうしてそんなことに？相手は善意でやってるのに。お嬢さん、ここの生徒になりたいのかね？賢そうなお嬢さんだからきっと受かるよ。私もなれるの？もちろん。せっかくの開放日だ。マーヤが学校を案内してあげよう。ここの学生食堂はかなり有名でね。どうしてあの人を柱に縛って傷つけるの？言った言った、ここのことに口を出すな。あいつらみたいに気が狂うことになるかもしれないぞ。それに一晩だけ泊まるんだろう。さっさと荷物をまとめて出て行け。この場所はもうダメだ。お前が見たあの男は自ら縛られてるんだ。そんなのありえないわ。どうした、お嬢さんも剣法を学びたいのか？でもうちは男ばかりでいい環境とは言えないな。興味があるなら近くに別の女師範がいて槍と弓を教えてくれるぞ。どうだ、やってみるか。弓？あの魔術師は嘘つきだって聞いたよ。開演前に彼女を捕まえに来た人がたくさんいたんだ。その人たちがバックステージに行った時にはもう彼女は姿を消してたんだって。出口は一つだけなのにね。おや、すごそうな人だ。彼女は一体何者なの？むしろ私はそのこと自体がマジックショーの一部だって思ってるよ。やだ、彼だ。俺が悪かった。もう二度としないから。落ち着いて、私は殺し屋なんかじゃないわ。俺を試さないでくれ、ピンク髪の女。お前だって分かってる。本当に俺が悪かった。もう許してくれ。一体どんな悪いことをしたらそんな風に怖がるの？本当に彼女の助手になるのか？実験室に入った人はみんな消えたって言うし、生徒たちはみんな手術台送りになったんじゃないかって噂だが。あそこの報酬はかなりいいからね。それにあんなすごい博士と一緒に勉強したらきっと私も何かを得られるはず。もっと頑張らないと。あなた、そして私たちの子供のために。はあ、なんてロマンチックな約束。
結局、地球は丸かったのね。そもそも、世界の果てなんてものはなかった。絵本に書いてある通り、楽園はやっぱり存在しないのね。それなら、楽園が存在しないなら、私が作るまでよ。すごく綺麗な楽園にしなくちゃね。そして、私の名前をつけるの。不思議だわ。エリシアが出会った人たちはみんな彼女と何かしらの関わりがあるみたいね。また全ての始まりに戻ったわね。世界を周遊するだなんて、一人の律者として考えると彼女はとても大胆だわ。でも彼女は本当に自分の正体を知らないの？フェアリーランドから来たこの妖精エリテさえびっくりよ。絵本に書いてあったお話みたいに？じゃあ、最後まで見つからなかったってことよね。エリシアは孤独だったのね。